僕は15歳の時、自分の道を決めました。僕は夢を叶えるためにこの表を作りました。これが僕の目標でした。可動域。奥行きをイメージ。スピード。仲間を思いやる心。感謝。これが僕の目標です。あなたの目標は何ですか？